バレンディオラ湖またはバレンディオラ貯水地とはスペインバスク州ギプスコア県を流れるウロラ川の支流であるバレンディオラ川の流路上にダムを建設することによって作られた人工湖である。バレンディオラ湖はウロラ川の最上流域ちょうどレガスピの町の一部であるブリンコラの集落が形成されているあたりでウロラ川へと合流してくる支流のバレンディオラ川の流路の途中に存在する。 バレンディオラ湖の北にはアムチャンダ山があり、ちょうどこの山の真西に形成された集落がブリンコラである。バレンディオラ湖の周囲に存在する主要な山としては、湖の西にはアラトラ山が、湖の南東にはアルムニョ山やウリータガニャ山が挙げられる。これらの山に囲まれた谷間に形成された人工湖がバレンディオラ湖である。したがってバレンディオラ川が侵食してきた。 V 字国の一部が水没して湖となっており、この湖の主要な流入河川と主要な流出河川は共にバレンディオラ川である。バレンディオラ貯水池の貯水量は約148万2000立方メートルである。この貯水池の水は主にエスキオイ茶所、レガスピ、ウレチュ、スマラガの4自治体に供給されている。アーテジーニエゴエラハットエダテコウレンラッチタジャヤク、エウア、 ありがとうございます。